翡翠小太郎の名言ラジオセラピー。はい、翡翠小太郎です。こんにちは、伊藤直子です。今日もよろしくお願いします。いや、先週からずっとね、翡翠さん感動が冷めやらぬ。あー、そうですね、本当になんですかね、イチャイチャした二人素敵でしたよね。で、収録が終わって、うん、もう本当大満足していた時にですね、うん、彼がやってきたんですよ。亮高島さんです。久しぶりです。こんにちは。お久しぶりですになるんですかね。久しぶりですよ、はい。久しぶりなんでね、うん、もうこれせっかくだから亮さんとまた遭遇させたいじゃないですか、うん、あの二人を、ね、だから呼び戻しちゃいましたよ。タッツンとちえちゃんです。ありがとうございます。改めてタッツンです。じゃあここからはね、令和の仙人が帰ってきたので、はい、お会いしたかった。仲良くよろしくお願いします、ね、うん、はい、仲良くしてください。はじめまして、よろしくお願いします。よろしくお願いします。りょうさんは最近どういう日々だったんですか？あ、本当ですか？僕はあんまり変わんない日々ですね、うん、至ってなんかいいですね。この感じ気に入ってるんですけど、結構ちゃんとおとなしくしつつ、はい、でも毎日のようにスーパーに買い物には行ってですね、すごいいいですね。あ、いいですか？もうだって今完全に目が寝起きの目なんですね。完全に目が寝起きですもん。寝てられるし、全く暇はいっぱいあるっていうか、暇しかないんだけど、退屈は全くしないですよね。まあ、私もね、実は亮さん、はい、コロナ結構いいよね、うん、あんまりね、これ変な思いしてるのもいるし、うん、うちのお店もえらいこっちゃですよ、うん、ぶっちゃけ。そうそうそう。だけどコロナいい感じとは確かに思ってるんですよ。なんかこの、うん、遅れてもいい。そういう理由、遅れちゃダメでしょ。なんか人類的にとか地球的にって意味じゃなくて、穏やか、遅れてもいい、うん、穏やか、みんなイライラしてない、私の周りはね。うん、でも、うん、一方では違う世界もある、うん、というのは噂に聞いてます。世界が、ね、いろんな世界があるでしょうね、うん、本当に大変でっていう、ちょっとのんびりしてる人もいれば、うん、うちの息子みたいにめちゃめちゃ楽しそうな人もいれば、いろんな世界に分かれてってるでしょうね。確かに。そうですね。翡翠さんの息子さんが久しぶりに登校だったんですって、うんうん、で制服着たら吐き気がしちゃったらしくて、どうやらもうなんか波動が変わったって。そう、それ制服がきつくなりすぎて気持ち悪くなったわけじゃないですか。物理的に。そうそうそう、締め付けられて。父ちゃん、久しぶりに制服着たら吐き気がするぜって言ってました。そうですね、やっぱ制服って結構きついんですよね、うん、普段着だとね、うん、これを私服のひとときって言うんですけど、なるほど。ちえさん喜んでくれて。ちえちゃん、そんな拍手とかいらないですか？拍手がいらない。ウケる。していただくて、いただかなくて大丈夫ですからね。はい、だってよくわかってるなと思って、この今日ちえさんとタッツンはまさに私服の喜びをシェアするガーデンっていうね、うん、要はイチャリバを。イチャリバ。イチャリバ。それなんかまた別の沖縄の言葉になるよ。イチャリバ調で。イチャリバを提供してるんですよ、コンテンツとして。仕事がイチャリバなんですね。そうなんですね。まあ一度会えばっていう意味では仕事。え、じゃあタッツンとちえちゃんが行くところイチャリバ、どこでもイチャリバになっちゃうんですか？イチャリバになりますかね。行くところ固定的な場所じゃないんですね。そうですね、やっぱり外は 手をつないで歩いたりするんですか？外は、外歩くときは手をつないで。でもその時によって、その時によって、ですよね。その時にはね、あっち行ってって時も全然あるので、ね、うんうん、ずっとイチャイチャしてるわけでもねえねえ、あっち行ってって時あるんですか？あっち行ってって時全然ありますね。やっぱりバイオリズムがね、やっぱあるので、ね、女性はね、はい、ありますね、うんうん、そうなんだね。実はあっち行ってって言われた時はどうするんですか？あっち行きますね。僕基本的にもうなんかここでずっと話してますけど、言葉で言われないと分かんないことがやっぱり多いので、言われたことには素直に従います。そうですね、はい、大体男は言葉で言われないと分かりませんから、ね、分からないですね。りょうさんは家で、はい、
いる機会が増えて奥さんから何か言われないですか？一切触れられないですね。一切触れられない。買い物これ買ってきてっていうのは言われますね。買って行って、あと結構抜けたりしてて、よく叱られますね。女神じゃないですか。明日挽回しますっていう。明日挽回します。素敵。それめっちゃいい。使おう。いや挽回しても。ごめん明日挽回する。素晴らしい。いいね、挽回って言っても明日は忘れないように買ってきますっていうそれだけです。なるほど。それだけそのタッツンを、カスタマイズしたかっていう話をしてきたんですけど、令和のね二人ですから、令和を生きる、令和の龍馬ですから、龍さんですから、今コロナでコロナ離婚とか悩んでるおじさんたちもいるからね、どうしたらいいかって話をさっきまでしてたんですよ。なるほど。まあ、でも龍さんとこ関係なさそうですね。わあね、世の中何があるか分かりませんからね。まあでも離婚するときはそれはそれで仕方ないんじゃないですかね、離婚が別に悪いことではないからね。そうなの、別にいいことでもないけど悪いことでもないし、それぞれいろんな事情や経緯が、シナリオがあるでしょうからね、するところはするだろうし、しないところはしないだろうし、大丈夫ですね。大丈夫が深い。いい、緩む。なんかぜひちょっと亮さんのことは若い二人にはどういうふうに映るのかっていうの私ね聞きたい。僕はもうすごくなんていうんですか、霞を食うってさっき直子さんが霞を分けるって言ってたのかな、なんかギャグで言ってたことが、あ、わりかしギャグじゃないんだなってことを感じて。そうですか。はい。ちょっと話ずれるんですけど、僕ミスターチルドレンの桜井さんが、AP バンクフェスで、中島みゆきさんの糸っていう歌を歌ってる、映像があって、それを見てるときに、あ、桜井さんに仏様が降りてるなって思ったんです。すごく好きなんですけど、その仏様の感じを若干感じてみました。桜井さんのあの感じだっていうのがファーストインプレッション。すごいじゃん亮さん。僕はちょっとバンドやっててですね。あ、そうなんですか。ミスったチルドレちょっとやってるんですよ。やった。ミスったチルドレ。もう今言うのもミスっちゃったんだけど。大丈夫、喜んで。嬉しい、生亮さん。もう私はもうお会いしたかったので、お会いした感じやっぱり緩むって感じだし、そのダジャレをねもう生で聞けるのが本当に嬉しいなと思って。ダジャレの噂はたくさん流れてたよね。小林正観先生のイズムがすごく感じられますよね。嬉しい。僕は先週まで の素晴らしい盛り上がりの、ね、収録聞いてなかったんだけど、話の内容は聞こえないんだけど、もうめっちゃ盛り上がってるのがですね、スタジオの外まで、もうあまりに溢れ出てたんで、僕入ることができなかったんですね。待っていてくださった。そのぐらいいい感じで、いい感じで盛り上がってたから、遅刻の言い訳じゃないんです。来てたって実は来ていたっていうのは遅刻の言い訳じゃないんですね。翡翠さん久しぶりに目が鋭く輝いてました。それは多分翡翠さんが合ってるの。しかも実は10分前とかだったけど1時間ぐらい持ってるみたいな。そういう世界です。もし僕が遅れた場合はそう言うだろうな。使おう使おう使おう。いや本当素晴らしかったんですよね。ありがとうございます、うん、本当先週までの素晴らしさからの落差でね、落差があるときは落差っていうのがね、それはポイントなんだけど、やばい。なんだけど、スタジオに、ね、一緒に入らせてもらったときに僕も感じたんですね、スタジオがなんか霞んじゃったなと思ってるんです。霞んじゃった。先週までの素晴らしい、先週まではね光あふれるスタジオだったはずなんだけど、霞みましたね。霞みました。でも霞むって大事なことなんでしょ。あ、そうなんですね。じゃあなんかそんなこと言ってませんでした誰か。
言ってないか、うん、誰も言ってない誰ってな、記憶が捏造されたかもしれないどこかの時空とチャネリングがそうだね、うん、あの、まあ、翡翠さんがね今のことを言うとすごい喜んだ人がいたはずなんだけどね、はいはいはい、あの翡翠さんね、あのこの名言ラジオセラピーはじめいくつか、ね、ラジオ番組を持って、あ、かすみさんいらっしゃるわけで、はい、ドリップラジオっていうね、かすみちゃん、はいはい、辰島かすみさんって言ってね、たっちゃん、たっちゃんっていうタツン の、 あの仲間ですけど、確かにタツンと同じタツンシリーズ、はい、確かにタツン、うん、そう、たっちゃんがねかすみさんだからね、うん、うん、大事だよね、そう、うん、それをね翡翠さんがさっきの鋭く光る目で言ってもらえるとたっちゃんすごい喜んだんですよね、そっか、まあんまり深く気にしないで、はい、ギャグね、ここはねカットになるところだから大事ですあのね、あのりょうさんってね、なんか狙ってんのね、チャンスを、なんかここに、確かに、あのダジャレをぶつかむぞって時は急にかの変わりますから、目の輝きが、安心して、翡翠さんのリアクションも今期待してんの、なんかノリツッコミみたいな感じだった、来いよ来いよって言ってんだけど、ちょっとしばらくコロナ期間ね、あのソーシャルディスタンス取りすぎちゃって伝わってなかったね伝わってなかったでもこの二人はなんかあの噂によるとですね、うん、あの前世では、まあ、夫婦だったっていうね、まあ、パートナーシップ、そうだったんですか、だから実は今週はね逆襲の回って言って、逆襲、あのタッツンとチェーちゃんのイチャリバになるほどあの翡翠小太郎高島亮前世夫婦コンビがですね、イチャリバにあの沖縄のねヒーラーの普天間先生が教えてくれたんですよ、うん、2人は、南米でね、そう、お互いにいがみ合っていたパートナーだったらしくて、イチャリバじゃなくていがみ場を作ってた、いがみ場そうなんだ、女性はりょうさん、りょうさんが、奥さんが、奥さん、りょうさんでね、そうなんですよ、だからもうちえちゃんの気持ちがすごいよくわかります嬉しいです、本当に苦労したんですよ前世で、前世で前世苦労したから今世ちょっと目が出てきてるって言われました。でも本当にその通りでね、私一番最初にお会いした時、あのりょうさんが先なんですよ、あの翡翠ファミリーの中で、りょうさんがあの才能発掘ナビゲーターっていうか、まあもう、ま、ものす幻だ、ま、幻の講座があるのね、まあ、深くはまたあの過去アーカイブを差し上げますので聞いてくださいあの私参加して、りょうさんに衝撃を受けたんですよ、うん、うん、初めて会った時はね、あのりょうさんはね、あの渡辺陽一の格好をしていた、あの戦場カメラマン、あ、ゆっくり喋る人あのそうです寄せてきた似てる、あ、似てるよね、似てるでしょ、似てるって言われて、そのコスプレをねしてたんですけど、うん、すごい似てるよね、うん、コスプレすると、ね、そのこの口真似、口のモノ真似あのよりもずっとと似てるって言われますルックスの方が、はい、見た目でしょう、そう、すごい似てるんだけど、まあ、初めて会ったのがその戦場カメラマンだったりょうさんなんだけどね、その姿をしたりょうさんが、僕はねって、どうしてもこの世に広めたい人がいると、まあ、喜びの種まきをしているあのりょうさんですから、うん、もうミッションがね、あの世界中に、うん、宇宙にも喜びの種をまくことなんだけど、うん、そのためにもどうしても広めていかなきゃいけない人がいると、それがもうあの小太郎翡翠ということで、あの名言ラジオセラピーのことを本を出してくれて、うん、これ読んだことありますかって言って、なんか翡翠さんの話をね、名言セラピーの本を出してくれて、私はその時知らなかったんだけど、すごく衝撃を受けたから、りょうさんに、あ、この人の本じゃ読んだことないけど、うん、じゃあやりましょうラジオでみたいな感じにトントンとなったんだけどね、まあ、その間に東日本大震災が挟まっちゃったりして、まあ、いろいろ番を辞して、もう10年経とうとしてます、うん、10年目、そうですね、うん、その話からしたらね、10年やってるんだね、すごい、10年、あ、話が出た時からね、そうそうそう、あ、話が出た時から、うん、なので、まあ、ほぼほぼ10年経つか経たないか、うん、頑張りましたね、すごい毎週配信のものを10年やってる感じはしなかったですけど、育ててるんですよ、オザリンもそうだけど応援団長たちがわさわさと、
多分前世のアマゾンのご夫婦、アマゾンでしたっけ、南米です。南米全然違うその南米ではね、あの一人でリオさん大変だったと思うから、うん、今世では仲間を集めて、うん、そんな気がするけど、どうですか。そうそう、だからちえちゃん一人で頑張らないで、はいね、仲間集めると大事です、ね、全然頑張る必要がないからいいよね。ちえちゃんとタッツンはね、前世のあの僕らペルーだったらしいんだけど、石井さんとね、あの生活に追われてていがみ合ってたんだ生活めっちゃリアル。つまり僕が稼ぎが悪かったってことですね、男性側が。面白い。でも当時の南米でさ、ペルーで稼ぎが悪いって相当じゃない。基本的にさ、みんなそんなにさ豊かさ追求しないところで怒られるってどんだけなんだって思うんだけど。あの南米に行ったね知り合いが、はい、あのバスの運転手さんが独身で、あとその女性もすごくたくさんのツアーだったらしくてね、そのバスの運転手がすっごい自分をアピールしてくるらしいんです。結婚相手に俺を選んでくれって。そんなことするんですか。南米の人がね、運転手で、その南米の人の男の PR ポイントっていうのは、僕は働くっていうのが。待って、あの南米の男性ってほぼ働かない。いかに働かないかってことですよね。前提がちょっとほぼ働かないから、俺は働くっていうのがキラーフレーズなんだ。なるほど。女性を口説くときの。なるほど。だから翡翠さんも前世はあんまりあの女性に食べさせてもらってるのが多いみたいな。そう。まあ、その時はそうだったかもしれませんね。俺は働くっていうのが最大の売り文句なんだ。やばいですね。面白い。女性を口説く時の前世の時に聞いといてほしかったですね。さっき放送の中でね、やっぱこうお互い言わなきゃダメだよっていう話をしてたんですよ。本音をね、いかに言うかっていう、それはそのイチャイチャの時代のイチャイチャ時代にやっぱ言わないと、後になって冷え切ってから言っても、うん、なかなかちょっとあの分厚くなってるから、いろんな層がね、だから熱々のうちにいろんな本音を言いなさいっていうことらしくて、放送過去放送を聞いていただくとね、分かると思うんですけど、知恵さんはね、ちゃんとこう時には違うよって言うんだけど、あの育てようとしてるわけでもないし、なんか意図してるわけでもなく、なんか本当に、うん、本当にそのまま言ってて、翡翠さんの奥さんとやっぱ似てるんですよ。りょうさんの奥様も、まあ、どうなのかなっていうのをね、りょうさん来たら聞きたかったんですけど、どうなのかなって、りょうさんに対してどう女神っぷりを発揮してるのかなって、いや、どうですかね、もう諦めてるんじゃないかなそんなにこういう感じなのかな、昭和のおじさんは霞んでるからねでもすごくうちのお店に来るあのおじさんたちとはやっぱ違うと思うよ。なんかすごくそこも含めてひょうひょうとしてる感じがすごく、うん、これそれはそれでいいよね、もううちの人聞かないんだからっていう、なんか、うん、軽さが、うん、そのこの軽さですよ、やっぱ、うん、重々しく俺は東大出てんだ稼いでくるぞとかじゃないじゃん、うん、もうちょっと働きます南米の話もうまだ本当南米が抜けないんだなと思います南米がでもやっぱ働かなきゃいけないんですかね、男の人って。今ほらそこも前提も崩れてきてるんでしょ。うん、なでも急にだけど、南米マジカルツアーやってるみたいですね南米ペルーマジカルツアーやってるペルーね。僕一回やったことあるんですよね、ツアーね、結構世界中でやってますもんね。そうですね、ペルーね、そのマチュピチュとか。ペルーどんな国でしたか、ペルー。マチュピチュね、うん、は行ったんですけど、うん、あのもう写真で見る通りですね、うん、あのまんまだと思ってね、あの景色が、目の前に開けるのは、知ってても知ってるのを実際にイメージするっていうのはやっぱり感動ですね。感動だったんですね。で有名なこのね景色がご存知の方多いかなとは思うんだけど、うん、ってそのバーッと開けると向こう側にその山があるんですけど、うん、その山登れるんですよ。1日僕が行った時は1日400人限定だったかな。でね、朝からみんな並んで登るんだけど、うん、あっち側に登るとまた反対側の入り口側の景色がバーンと入ってですね、
あれでもなんか宇宙人が作った街って言われてません？なんかどう考えてもその山登ってああいう建物を作るのは不可能だとか言ってた人、うん、テレビで前見たことあった、うん、あのそうそうでもねあの そんなぐらいすごい斜面も山のところにあるから、うん、よくこんなの作ったなって、ピラミッドみたいな、うん、宇宙人じゃないかっていうふうに思っても、あの不思議はないんだけど、でもそういうところっていっぱいあるよね、うん、よくこんなところにこんなの作ったな、どうやって持ってきたんだろう、運んだんだろうっていうのは日本国内も含めてものすごいあるよね。だからあの人間ってやっぱ頑張ってんなってすごいなと思うことがよくあります。リョウさんは宇宙人情報あんまり詳しくないんですか？宇宙人情報は宇宙人情報そんな詳しくないですね。詳しくないです、はい、なんださっきねタッツンがその宇宙人のバシャールの話をね、うん、休憩時間に教えてくれて、うん、そういう人類が進化し始めているという話を、ね、うん、舞台は銀河だから、うん、そうなんですね、うん、もう進化し始めてる、はい、あなんか僕もたくさん本とか動画見たりとかいろんな人の今日もひずしさんのさ、前回の放送のお話を聞いても思ったんですけど、うん、このクラウンチャクラが開いていって消化体が活性化していって、まあ、よく言われる話ですけどまだ人間の中で使われていないいろんな機能とかが動き始めて、うん、テレパシーとか、うん、なんですかねもっと人間のコミュニケーションが物質に制約されなくなっていくというか、まあ、そういうような状態が僕が驚いたのはそれがあ3次元のこの世界でもう起き始めてるんだなってことにすごく興奮というか喜びを感じるんですけど、うん、そういうスピリチュアル系の情報とかをいろいろ見てると例えば、うん、人類がそのバシャールの本の中ではなんですけど今ホモサピエンスという種が次は銀河の一員となっていて、うん、ホモギャラクティカスっていう、ギャラクティカスか、はい、響きがいいな、いいですね銀河の存在に進化していくっていうことを言われたりとか、うん、あとやっぱり精神世界だとチャネリングとかチャネラーさんの情報とかいっぱい、まあ、もちろんそれも玉石混交だとは思うんですけど、うん、そのテレパシーですよね。なんか情報のやり取りが、一瞬で立体的なものとか、なんか包括的な概念みたいなのを一瞬でやり取りができる。例えば、何ですかね。一冊の本の中に含まれている情報を一瞬でやり取りをするとかって、多分今の人類だったらまだそこまではできないんですけど、会話の中で言葉の情報以上に、イメージとか風景とか、なんかさらに通ってる時だと動画みたいなのが静止画じゃなくて動画みたいなことがやり取りされることってあるじゃないですか、はい、あれってテレパシーの能力の一つだと思うんですよ。まだ眠ってるところの、でさっきそれ、前回の放送のところで、ピエロからジョーカーになっていくまで下から上にずっと登っていって最後は、キングクラウンを超えていくっていう、それってまさに進化のプロセス、物質次元地球3次元の下から上まで全部一つずつ取り組んでいって最後はキング地球の3次元でこうキングとされていて一番上の部分を超えて次の次元、それこそホモ・ギャラクティカスじゃないかなというところに進化していくんだなと思うと、なんかその宇宙人たちとかいろんなチャネラーたちが話していた話がいよいよ現実味を帯びて、うん、僕たちの知覚できる範囲で起ころうとしている、うん、UFO の話もそうですけど、だって、ね、はい、アメリカは宇宙防衛軍作ってますもんね。そうですよね、宇宙防衛軍作ってるってことはもう宇宙人がいる前提の防衛軍になってますからね。メイドイン地球の UFO をどうやら私は見たらしくって、うん、なんか最近 UFO よく見ると思ったからなんだと思ったの、うん、なんかどうするなら宇宙船の宇宙船みたいじゃない、うん、なのになんかね、いよいよ地球で宇宙船作り始めたから最近よく UFO が目撃されてるってなんかちょっとがっかり。なるほどねあの飛行機飛んでるのと変わんないみたいな感じとしてはでも嬉しいんだけど、なんかもっとこの宇宙をそばに感じたいぜっていう。わかる。慣れさせてるのかもしれないですよね、オープンコンタクトのためにとか。あ、まず地球製の宇宙人な、うん、地球製の UFO に慣れてみたいな。うん、本当にいるんだってなる、うん、見たい。まだ UFO 見たことないんです僕実は。ないんですよ。りょうさんは、りょうさん呼ぶよね、宇宙、あの宇宙船ね。そうですね、全然来てくれないけどね
呼ぶのは自由だから、うん、あ確かに呼ぶのは自由、うん、こんなに求めてるはずなんだけどなかなか現れてくれないんですよね。タッツンがさっき3次元の中でそれを感じるようになってきたってちらっとおっしゃったじゃないですか、はいうん、どんな時にそういうことを感じますか。あそうですね、そのさっき の宇宙防衛軍がっていう話もそうですけど、なんか日本でもこう、防衛省、うん、防衛省の防衛大臣の、ね、河野さん河野さんちょっと UFO を見た時のマニュアル、ね、マニュアルを作りたいっていうのを、もう普通にニュースでNHK とかでなんかそんな流されてるような感じ。マニュアルってなんだろうね、 UFO 見た時はあ UFO だって言えた。 そうそれってなんか僕の中ではその例えばいろんなチャネリングとかの精神世界の本とか見てると、うん、宇宙人っていうのは地球人みたいにその物質次元の社会じゃない。応援団長の高島亮さんも加わってのタッツン、知恵さん、翡翠さん、舞台はまだまだ銀河へと広がってのトークは続いていきます。翡翠小太郎の名言ラジオセラピー、今週はここまでとなります。それではまたね。このコーナーの提供は喜びの種まきプレシード、愛の折り箱や八坂がお送りしました。届けた言葉の頼りが大切な笑顔一つ守れるかもしれない。言葉って魔法だね。夕日が切ない気持ちを包んでゆくような優しい魔法だね。素直に言えなかった。ありがとう、や愛してるを。今日は大切な人に伝えたい言葉に変えて。言葉に変えて
伝えたい言葉に変えて。